どうもなるちゃんです。シュワッチ、皆様本当に急に動画の更新が止まってしまって本当に申し訳ないです。ちょっと最後に動画上がったのが1月の初詣の動画だと思うんですけど、気づいたら、頭も金髪になってしまいまして、まあ、動画が上げれなかった理由は、まあ、いくつかあって、一番大きな理由が、まあ、2月の7日にお父さんが亡くなりまして、まあ、お葬式とかもあり山梨に帰ったりしていました。幼い頃から死っていうものと近くて、おばあちゃんとかおじいちゃんを早くに亡くしたり、高校生の時のお母さんを亡くしたりっていう経験があったから、その身内の死に対してそんなにネガティブになることはないなと思ってたんだけど、いざ唯一の親だったお父さんを亡くして、まあ、気持ち的にもやっぱりショックで、まあ、やっぱり辛かったなっていうのが正直なところで、今日はだからお父さんとの、まあ、思い出、まあ、数少ないんだけどそれについてちょっと、まあ、話したいと思います。僕のお父さんは以前動画でも出たことがあって、声だけなんだけど、僕が小学校入学する前に離婚していて、お父さんと会えるのは年に1回で、毎年静岡県の御前崎っていうところに連れてってもらってて、毎年同じ場所に行って、まあ、1泊目はホテルでゆっくりして2日目に海に行って遊んで帰るっていう、もうごく普通の旅行だったんだけど、まあ、それが俺の中で唯一の思い出っていうか、で、まあ、1泊目はホテル泊まってたんだけど、2日目の朝必ず朝風呂入って初日の出を見るっていうのが恒例行事だったので、それが本当に毎年楽しみで、小学校の間はずっとそんな感じで旅行に連れてってもらってて、で中学校入ってからは多分行ってないかな、行ってなくて、で高校上がってからは、まあ、原付の免許を取ってからは自分でそのお父さん住んでるところに遊び行ったりして、その時も家に行くとさ、俺と妹と姉で幼い頃撮った写真が飾られてて、あ、一緒には住んでなかったけど大切に思ってくれてるんだなって思ったりとか、思い出って言ったら本当にそんぐらいだったで、最後にお父さんに会ったのが20歳の成人祝いで、当時まだ入院してたんだけど、入院してるところにプレゼントを届けに来てくれて、財布をくれたんです。でそれを今も使ってるんですけど、8年ぐらい、まあ、いつか変えたいなと思ってたんだけど、結果形見みたいな感じになっちゃったから、まあ使えるまで使おうかなっていう。幼い頃からさ、母子家庭で育って、でサッカーとかもやってたんだけど、スポーツ少年団入ってて親の送迎とかがあるわけで、周りの家族とかはさ、お父さんが基本迎えに来たりして、そういうのを見ててさ、やっぱりいいなとか幼い頃は思ってて、両親がいる家庭が羨ましくて、お父さんとさサッカーの練習したりとかしたことないし、やっぱりそういうのがさ憧れで、まあ、幼い頃はそんな気持ちもあったけど、大人になるにつれて、まあ、あんまりそういう周りと比べるっていうのはなかったんだけど、でもやっぱりなんだろうな、お父さんに怒られたこともないし、一度も今まで、やっぱり怒ってほしいじゃん、なんかわかる、なんか怒ってほしかったなとか思ったし、お酒も一緒に飲んだことないし、飲んどけばよかったなってやっぱり思ったし、その埼玉でのリハビリ訓練が終わって山梨に帰って一人暮らし始めた時に、そのお父さんに会いに来てよって言って、お父さんの家バリアフリーじゃないからどうせ入れないし会いに来てよとか言ってたんだけど、なんかそのお家は呪われてるから嫌だとか、ほらなんかお母さんが早くに亡くなったりとか、おばあちゃんとかも早く亡くなってるから、そのお家は呪われてるからとか言って、意味のわからん何言ってんだこれとか思ってたけど、そういうのでなかなか会いに来てくれなくて、でもなんか今思えば別にバリアフリーじゃないけど、行ってさ外では会えるじゃん、で家の外来たから来てよとか言って、で行けばよかったなって思ったし、なんか本当に俺の中でお父さんってすごいかっこいい存在で、当時まあ50ぐらいだったんだけど、50でも髪の毛をガチガチにセットしてサングラスかけて車運転してる姿がいつもかっこよくて、イケイケだったから割とそのイメージがずっと残ってるの俺の中で。でそのいざ姉と妹からお父さんが病院運ばれたよって言って写真を送られてきた時に、
なんかもうほんとおじいちゃんで、もう見た目も顔もシミだらけで、髪の毛もなんかもうぐっちゃぐちゃで、なんかその写真を見た時に本当にショックで、なんかかっこいいお父さんで、もう記憶が止まってたから、最後に会ったのもそれなんかもう70だったからさ、まあ早いよ普通に比べたら早いけど、やっぱりもうちょっとね時間があったらなっていう、もっと話しておけばよかったなって。でお母さんを亡くしてから、もうお母さんの顔はもちろん覚えてるけど、声っていうのを忘れちゃって全然思い出せなくて、でもお父さんは前に動画出てくれてるから YouTube として残ってるから、声がだから YouTube やっててよかったなって、その聞きたくなったら聞けるし、まあ普通になんだろう、お父さんとの記憶はそんな感じ。お父さん亡くなってからいろいろあって、 YouTube もやめようかなって、モチベーションとかも上がんなくて、もうこのままいっかみたいな、もう普通に暮らすかとか思ってやめようかなと思ったんだけど、そのお父さん亡くなった時にお父さんが仲良かった方から電話来て、ちょっと喋ったの。喋った時になんか、じゅんくんの YouTube をいつも嬉しそうに話してたよみたいな、なんか動画出てって言われただとか言われて、出てあげなよって言って、そういう話をしたんだよって言われて、よかったな。なんかその YouTube を頑張ってることに対してなんか誇らしげに思ってたっていうのを聞いて、あ、頑張っててよかったなみたいな、だったらもうちょっと頑張ってみようかなっていう。だから本当にもうずっとこの数ヶ月間は本当に退屈で楽しくなくて、でもなんか映画見に行ったりとか息抜きはしてたけど、まあミュージカルも近くなってきたから、もう一回気合い入れて頑張りたいと思いますんで、なるちゃんお帰りって思ってくれた方は高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ではまたね。 See you!